あの日思い出す、チョコバナナカスタムやってきた。今回の新作がバナナって発表されてから、コメント欄でもチョコチップ追加しようとか、チョコソース追加しようとか、チョコバナナ連想してる人多かったから、自分もこんなカスタマイズでチョコバナナ風にしてきた。チョコチップとホワイトモカシロップ追加しただけの超シンプルなカスタムなんやけど、チョコチップ追加するだけでも食感がめっちゃチョコバナナ食べてるみたいで、もうなんか好きな人と夏祭り行ってチョコバナナ半分こしたあの日の思い出が鮮明に蘇れへんかった。一切なかった。そもそもそんな思い出ないし、チョコバナナすら食べたことなかったわ。ほんで今回あえてモカシロップじゃなくてホワイトモカシロップにしたのは、モカシロップにしたらドリンクの見た目抹茶茶になるんちゃうかなと思ったからと、あとは個人的にホワイトモカの方が好きやからって理由。今回2日連続でバナナカスタムしてきたんやけど、自分はこのバナナチョコ風のカスタマイズの方が好きやった。バナナチョコ？チョコバナナ？どっち？他どんなカスタムしようかなって考えてるんやけど、結構甘めのカスタムしてってコメント多いから、ちょっとニキビと相談してくる。